ペプペリプペペリプピエリプペプペリプペペリプ。もう一回行かせてください。ペプペリプペペリプペペリプ。もう一回、琵琶湖サイドピエリ森山グランドオープン。ペプペリペプペリプペプペリプペペリプピエリプです。ペプペリプペペリペピプピエリプです。もう一回。もう一回。ペプペリプペペリプペリ。もう一回。もう一回。もう一回。ピエリ森山グランドオープン。ペペペリプペペリ。もう一回。お疲れ様でした。いやもう本当に今もその当日まで台本も何も見せてくれなかったんですけど、まあ難しい、こんなにこう撮影中にいや無理だって思う、その絶望感を抱いた撮影が未だかつてなかったぐらい難しかったです。早口言葉が、私もともと滑舌があまりいい方じゃないんで、まあでもすごい楽しかったです。はい、やっぱりそのピエリ森山がその復活してリニューアルするっていうのに対するその期待っていうのが、その本当に県民の方々すごいんだなっていうのを改めて実感していたので、すごく光栄だなと思っております。本当にピエリ森山ってこう独特な良さが今まであったと思うんですけれども、私その中でもあゆちゃんっていうゆるキャラがすごく好きで、今日初めてお会いしたんですけど、まあ本当にゆるい感じで、あんまりこれ言ってるのか分かんないですけど、中の人にもお会いしてツイッターとかされてる、あ、こんなお綺麗な方があんなことを書かれてるんだとちょっと衝撃を受けまして、まあ、本当にこういろんな魅力があるんだなと改めて実感しました。なので私もことも含めてぜひよろしくお願いします。